分かりやすい。それが下で。要は2種類しか使わない。片っぽが、これをリング通す。ここがあの下になる。こっちがあの車側に刺す。丸くなってる方が車側に刺す。長いのと、ここが黄色になってるんですよ。ここが黄色。で黄色とこれが先端が黄色。ここが黄色になってるはず。もっと通す。丸くなってるグリップを先に。で止まると。こうやったらピンを。片側 OK。でもう片側も。色になってくる。じゃあ今度長いのを、この穴下に通る。上でもいいんだけど下だ。ここに穴がある。レールがここにあのスライドして入れている。もピン、で逆側も止める。できるだけ一回作ったらペグを刺すと混んどくと作りやすい。通し入れると。これちょっと長すぎる本番の。でここを下。これここにペグを打つ。だいたいこんな感じかな。これガイドだっけ。設置したらこれ必ずこう外して、外す、ここに行け、ね、っとく。
で長さ調節しながら、でこれで OK。 ここにあのランタンとかフックをかけられるし、付属のフロアスカート。こういうところに、この下の風よけを。車の下からのやつを防ぐ。このレールがトレーラーにはついてるけど、キャンピングカーにはついてるんじゃないかな。まあ、ついてなかったかな。まあどこかに結ぶ。結ぶしかない。でこういう。下からの風を防ぐ。ここ開けると風が中に入る。これ入り口寮。あそこは明かり窓。ポイントとしてはここに角の金具のやつが来る。表面のここは全部外れます。こんな感じですね。